はい、では、中級に入ります。今日はコートカードとはからいきたいと思います。まず、教科書のある方は、こちら38枚占いと書いたページを開いていただいて、ちょっと読んでいきますね。初級の大アルカナを終えられ、1枚1枚の大アルカナをマスターしたなら、次の課題はコートカードを混ぜた38枚占いです。すぐ78枚で占いますと、中級では挫折する方も多く、まずは人物カードを入れて理解を深めましょう。コートカードは人物を意味します。ですので、今まで大アルカナで2と3の女教皇やクイーンを人物カードとして読まないことが鉄則です。あくまでコートカードを人物カードとして読むようにしてください。コートカードの意味は別のページで説明してありますので、参考にしてください。はい、読み上げました。別な意味というのが、別のページで説明してあるというのが、隣の次のページのこういうワンドって書いてあるやつですね。これコートカードの説明になります。はい、ちょっと何って思われてる方がいっぱいいらっしゃると思うので、ざっくりコートカードっていうのを説明していきたいと思います。まず今ワンドのコートカードと、カップのコートカードを並べてみた状態です。手元にタロットを新しく買った方なんかは、順番通りになってると思いますね。はじめにこちらの大アルカナが入ってまして、2番目にコートカードでこっちの小アルカナが今度入ってると思うんですね。なので順番通りに出していただければわかると思います。で、先ほど読み上げた通り、コートカードは16枚ですね。コートカードは16枚で、大アルカナの22枚を足した38枚占いで、中級の始まりは占ってみましょうという感じです。ただこの16枚のことをまずは理解していただかないと、混ぜてもちょっと意味がわからなくなってきます。はい、まずコートカードとはと言われますと、一言で言うと人物を表すカードです。まさしく人物を表しています。お友達、ご両親、あるいは彼氏さん、旦那様、身の回りの男性や女性、子供、自分の子供といった具合に人を当てはめて考えるものをコートカードと言います。じゃあ実際ちょっと1枚ずつ見てみましょう。はい、ページオブワンドズですね。ここの下の部分に書いてあるので、ページと書いてあります。ページ、これがページです。はい、でワンドはこの棒のことです。はい、次ナイト・オブ・ワンドズ。ナイト、もうそのままナイトですね。馬に乗っていて、棒を持っています。ワンドのナイトです。はい、棒を持っている、クイーン・オブ・ワンドズですね。はい、クイーンです。クイーンがワンドを持っています。で、次が、キング・オブ・ワンドズですね。はい、キングが棒を持ってる。こんな感じでワンドを持っているページからナイト、クイーン、キング。次がここですね。ページオブカップス。カップを持ったページです。はい。次にナイトオブカップス。
ナイトがカップを持ってますね。はい。次、クイーン・オブ・カップス。クイーンがカップを持ってますね。はい。キング・オブ・カップス。キングがカップを持っています。はい。キング・オブ・カップスですね。はい。はい、よろしいでしょうか。で、まずは、初めての方は、小アルカナの、こっちの1から10のスートごとに分かれたカードから、この、コートカードを選び抜く作業だけでも結構難易度が高いと思います。まあ、この際1枚ずつちょっと、見ていただいて、コートカードなのかこっちの1から10のカードなのかという区別がつくようによく見て触ってみてください。それが一番の近道だと思います。内容を把握するよりはこのものの意味を確認した方が早いと思います。こっちは人物を表しているんですね。これはソードなんですけれども、ソードを持った同じページ、クイーン、ナイトですね。これはキングですね。みんな一緒なんですが持ってるものが違う。それがスート、持ってるものはスートと呼ばれるもので、トランプで言うとハート、ダイヤ、クローバー、スペードといったような種類ですね。はい。こっちがペンタクルス。お金とかを意味しています。ペンタクルスも同じです。人物一緒ですね。ページ、クイーン、キング、ナイト。全部一緒なんですが、持ってるものが違いますよということですね。これが、ワンド、カップ、ソード、ペンタクルスとこの4種類あるだけなんですね。はい、難しく考えないでください。この4種類しかない。なんだ簡単だなって思っていただければいいと思います。はい。じゃあ一個ずつちょっと説明していきたいと思います。ワンドですね。はい。このワンドの意味ですね。このワンドの意味は何なのかをまず言ってみます。はい。このワンドの意味は動きです。はい。まず動きを表していまして、次にこの人物カードとしてのワンドの意味は、何かをしようとする意志が強いとか、そういう感じで覚えていただけます。なのでこのページのワンドは意志の強い子供、しかも男女ですね。男も女も子供を表しています。大アルカナでいう人物カードだと、0番フールの子供というところに当てはまるものです。はい。意識がしっかりしていて、もうやることも何でも自立したような感じの子供、そして自立した子供時代を過ごしているなどといったことですね。はい。まあ、こっちもワンドなのでナイトですね。意思がしっかりしている自立した青年です。これ20代から30代の男性のことを表しています。男性です。はい。で、馬に乗ってますよね。はい。馬はタロット上では、大アルカナでいうザ・サンにも描かれていましたが、子供を運んでくるというような意味合いがありました。なので、これも運んでくるというような、来る、すごく早い、早く来る、というような感じで覚えていただけるといいと思います。すごく動きを表しているのにさらに動くというような、意味合いで覚えていただけるといいと思います。20代から30代ぐらいの、青年を表しています。
なので自分の息子じゃないかなって思われる方は20代から30代に入っているかどうかを確認していただきます。このカードが、スプレッド上で出た場合、展開をして出た場合は、あ、これもしかしたら息子のことを言ってるんじゃないかなというふうに読んでいくわけですね。で、この方は結婚されてない状態にあります。はい、次は、クイーン・オブ・ワンドズって書いてあります。動きを表すワンドを持っている女性です。はい、これも20代からだいたいそうですね、ミセス世代までの、全女性を表しています。20代からの全女性ですね、はい、を表しています。残念ながら女性は1人と、こっちですね、女の子を表している子供のカードと、20代からのここからすぐにこっちに行ってしまいます。残念ながら2枚しかないです。男性は、これとこれとこれといった3枚あると思うんですが、女性は残念ながらね、20代から30代ということで1枚で表されるので、ちょっと今読みにくいですけど、慣れてくればちゃんと読めるようになります。意思のしっかりした女性というような感じで覚えていただきます。まあ、自分の意見をしっかり言えたりですね、あとは自立ができているという意味では、何か活動を行っているでしょうね。地域のためにとか、自分の家計のためにお店を開くとか、何か自分で行動を起こしている女性に多いと思います。とってもしっかりした真面目で堅実な方だと想像してください。はい、意志のしっかりしたワンドを持ったキングです。意志のしっかりした男性なので、世間から見てもすごくしっかりした男性のように思われる方ですね。意志もしっかりしていて、行動もちゃんとしていて、とても頼もしい感じに思われる男性だと思ってください。イメージでいいと思います。じゃあ今ワンドを見たのですが、キングはさっき言った青年が20代から30代のナイトと比べて、こちらは40代からの男性、あるいは結婚している男性、あるいは経営者である可能性が高いというふうに覚えていただくんですね。なのでナイトの時点で、20代30代の時点で早くに結婚してしまっている青年がいらっしゃいましたら、結婚してらっしゃる方はキングになります。そこだけ注意してください。はい、はい、で1枚ずつ言ったんですが、まだちょっとよくわからないなっておっしゃる方はもう一つ方法があります。はい、この子は子供を表してますね。はい、この子が意思のしっかりした、とっても自立した男の子だ、女の子だ、どっちも言えますね。男の子も女の子もこれ1枚で表しますので、この子が成長したらどうなるのかという物語で覚えてもいいです。この子が成長しました、男の子であればこんな青年になります、女性であれば意志のしっかりしたそのまままっすぐ育って意志のしっかりした女性になります。この男性であれば先ほど言った青年から結婚したり経営したり、こういう40代の男性になるでしょうという一つの人間性のグループだと思ってください。要するにワンドは真面目で意思がしっかりしている、はい、という意味では一番ノーマルでオーソドックスな人間の種類、日本でいう A 型が多いので A 型とか血液型でくくられているグループみたいな感じで思っていただいても構いません。
カップです。ページオブカップス、覚えていますか？先ほど言った少年少女ですね。10代ぐらいの少年少女、子供を表しています。そしてカップですね、はい、重要なのはここでカップの意味を言っていきますね。カップは愛情とか、はい、満たされる心とか、そういったものを表していますので、感情がわかるということですね。後ろに波があると思うんですけど、これを情だと表しているんです。情を入れる器を表している。いっぱいになっているか少ないかというような意味で、自分の心は満たされているのか満たされていないのかということをこのカップで測っていますね。なのでカップはまずは愛情を表していまして、水は情を表している。ここだけ押さえてください。そしてこの人物は子供を表しています。そして男女、10代の男女ですね。愛のある子供を表しています。もう愛情が豊かなんですね。はい、愛されあれば大丈夫というような種族の子供です。なので愛情の豊かな子供とまずは覚えていただければいいと思います。このページは、郵便配達員みたいな役割をする時があります。なのでこのページを表す時にはそういう意味も含んでいるというふうに覚えていただきます。日本でいう飛脚さんですね。何かこう情報を運んでくるよというような意味合いもありますので、まあ、例えばニュースとか情報が入るとか、そういったこともちょっと表してます。そこだけ今押さえときます。はい、次、カップ、愛を持った青年。はい、愛が主の青年ですね。すごく愛情の豊かな愛を持った、青年であると覚えてください。はい、はい、クイーンオブカップス、カップを持ったクイーンですね、女性である。はい、愛がある女性の方ですね。でここのね、装飾を見ていただいていいでしょうか。子供がいっぱい書いてあると思います。まあ、愛情が豊かで愛が主の種族ですので子供が大好きです。愛情が豊かなことを表しています。キングオブカップス、愛があるキング、男性の40代、あるいは結婚している、あるいは経営者である。愛が主なのですごく優しいとか、そういった感じの男性だと思ってください。愛のある男性です。40代男性、それだけ覚えていただければいいと思います。はい、こんな感じでどんどんいきますよ。はい、次、ソードです。先ほどと同じです。ソードを持っているページです。ページオブソードズですね。剣を持った子供。ソードというと、じゃあ何を表しているのか。不運、不幸の不の方ですね。不運と喧嘩です。なのでこのソードを持っているコートカードは皆さん自分自身で頑固な面があり、こうではこうじゃなきゃいけないとか、こういうところが許せないと思ってしまう方です。そして自分に対してすごく厳しかったり、相手に対しても厳しい方がここに当てはまります。なので喧嘩っ早いっていうような意味合いになります。はい、なのでなぜそういう喧嘩っ早い人になってしまうのかというところが ここのストーリーの中に入ってきます。まずこの子の意味は家庭が複雑だったという環境に置かれた少年、あるいは少女、あるいは家族の犠牲に働いてきた少年少女。とても環境が若干悪かったというような感じで覚えていただけるといいと思います。はい、
その少年少女が次にナイトになったらどうなるのか、ソードを持ったナイトです。ナイト・オブ・ソードズ。この方は、ソードを持った20代から30代の青年ですが、どんな感じになるのか、行動的で短気です。はい、あとは武術を好む可能性もあります。次がソードを持った、女性ですね。クイーン・オブ・ソード。これは20代から全女性を表していまして、ちょっとね、勝ち気だったり個性が強かったり反社会的な思想の持ち主だったりします。よくデモとかをね、率先してやる人とか、そんな感じだと思ってください。厳しいんですね、厳しい女性。はい、ソードを持ったキングです。キング・オブ・ソードズです。はい、これは結婚した男性、あるいは40代からの男性、あるいは経営者を表していますが、ソードを持ってますので厳しい人、あるいは正義感がある人。例えば、よく怒鳴る男性とか、ちょっと喧嘩っ早い男性のことを表していると思ってください。次いきますね。今度はペンタクルですね。はい、ペンタクルのこれはお金を表しているんですね。で、ペンタクルを持ったページです。子供を表すカード、ページオブペンタクルス。ページオブペンタクルスはお金持ちの子供というふうに覚えていただきます。はい、で、その子が、20代から30代の青年になった時はお金持ちの、青年です。はい、で、ナイト・オブ・ペンタクルスと書いてあります。はい、お金とか富とかなので、そのままお金を持っていると思ってください。次にこのページ、このペンタクルのページが女の子ですね。女の子の場合、こっちにクイーンになった場合、20代からの全女性を表していますので、お金を持っているクイーン・オブ・ペンタクルス、はい、お金を持っている女性と思ってください。もともとお金持ちの女性の種族ですね。ペンタクルはね、もともとお金持ち、土地持ちやら、事業で成功した親元で育っているというような感じですね。はい、で、次がこの青年から、ペンタクルの青年からキング、40代からの男性になったことを表しているのがこのキング・オブ・ペンタクルスですね。はい、お金持ちの男性、もともとお金を持っている男性と思ってください。はい、ペンタクルはそのまま富、お金、仕事を表しています。こんなにいっぱい覚えられないなって思われるかもしれないんですが、まずワンド、カップ、ソード、ペンタクルスの一つ一つの意味をおさらいしてちゃんと覚えましょう。そこが重要です。はい、難しく考えないで、この、16枚は人物としてまずは疑ってみるということをリーディングでやっていけば OK だということです。なので、これが逆位置で出たらどうなるのかということなんですが、全部逆位置で出ますと正位置での人生と逆位置での人生が違うんですね。やっぱり逆で出てるってことは何かマイナス因子があるということなんです。何かマイナスになることが原因があるから逆位置を向いている。なので、そうですね、この大アルカナの時の大アルカナの時の、完成、完成ではないというような覚え方でいいと思うんですね。例えば、お金持ちの男性が、親がすごくお金持ちで、それをその親のすねかじりをするかしないかというので逆位置になるかどうかになります。そのお金を利用して自分が甘えてしまった結果、この人はお金がなくなってしまうということは、どういうことかというと、想像していただきたいんですが、お金がなくなった40代の男性はどうなるのか。やっぱり寂しい老後とか寂しい人生になるのはもう予想できますよね。このカップ、それを本当は愛が欲しい
子供なのに愛がジョロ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 とカップから流れ落ち、逆位置になったまま成長してしまうと、すごく拗ねたような心が曲がってしまう大人になるとか、そんな感じで覚っていただけるといいと思います。はい、ひねくれる感じですね。はい、これも意思がしっかりした、子供が、例えば意思がない子供だとどうなるのかというような成長度合いで考えていただくといいと思います。一つ一つの意味と一つ一つのストーリーがありますので、基本逆位置はやっぱり若干悪いと考えてください。はい、ただ今正位置の部分で覚えていただいたのをひっくり返していただければ、若干あこの人お金持ちだったのにお金がなくなっちゃったんだなとか、あとは厳しい人たち、このソードの人たちは厳しい人たちだったのに自分に 甘かったのかなとか、だからこういう不幸な人生になるのかなというような予想で、その人の人物を想像しながら、リーディングをしていくと、ちょっとずつこれは誰のこと言ってるのかなというふうに判明していくと思います。おさらいしましょう。大事なところはワンド、カップ、ソード、ペンタクルスの意味を必ず覚えてください。はい、そしてこの16枚の絵柄をコートカードだと判明できるように練習してください。はい、その次にこのコートカードは人物を表しているということをまず覚えてください。はい、この3つだけです、大事なのは。では今日はここまでにします。ありがとうございました。